皆さんこんにちは。漫画家の下田真です。はい、です。よろしくお願いします。ということで今日はですね、はい、瞳の描き方について皆さんに説明していきたいと思います。やったことなかったね、瞳なんて。目の描き方。まあ目っていうのはよくやってるんだけど、瞳っていうのはこの目の中のこの黒い部分が、ここの部分って実はこうイラストの場合多彩な表現があって。確かに、めっちゃあるもんね。そうなのよ。最近なんか推しの子がね、星ね、星の星ないちゃんとかが星だったり、ここの表現がやっぱね、絵ってすごく大事だと思う。相手のね、見てる人の気持ちを引きつけるのってやっぱ目だから。確かにめっちゃ目引くもんね。そうなので、まあ初心者の人っていうのはね、それの描き方もいきなりどう描いていいかわからないと思うので、確かにわからん。今日は基本的な描き方や、そこからちょっとどうやってバリエーションを増やしていくかみたいなのを説明したいと思います。またさらに鉛筆一本でできるようなことを教えたいと思います。そんなもんあんだ。まあ初心者の人たちはいきなりこうデジタルツールとか用意するの難しいと思うので、まずは鉛筆一本からそれでも上手に見えるようなやり方を教えたいと思いますので、ぜひ一緒にやってみてください。それでは早速やっていきましょう。ではまずね、こちらを見てください。さっきの説明では分かりづらかったので、改めて瞳っていうのはここのね、黒い部分のことです。で、今これね、同じような人間なんだけど、瞳のデザインが全く違うのをね、描いてみました。キャラクターの印象だったりとか、あとはね、その人のもう絵柄のイメージがこれだけで変わっちゃうと思うんだよね。なんて言えばいいかな。例えばこっちのがちょっと少女漫画っぽくなると思うんだよね。あー、キラキラしてるからってこと。そう。まあ、少年漫画風なタッチとかに近いっていうか、まあ、要はこれはね、どっちがいいとかじゃなくて、何でもいいの。正直何でも正解だから、自分が一番いいなと思えるのが最終的に描けるのが理想です。ということで、今回はこういろんなパターンを教えていきたいと思います。まずは基本的な瞳のことなんだけども、今ここにね、こう2つちょっとね、目のまぶたの線を描いてみました。で、これ自体は、自分のまぶたの線でいいからね。今私は自分の絵でよく描くまぶたの線描いてるけど、実際はここにもっとまつげいっぱい描いてもいいし、もっと細い線でもいいし、それは自分の描きやすいのを描いてください。で、まずこの瞳の丸の形、基本は丸だね。多分基本は丸でまずみんな描くけど、丸の形なんだけど、このまぶたの縦の幅によって、まあ、ベーシックな誰でもよくやるパターンっていうのが、この綺麗なまん丸のパターン。月のようなね。まん丸、ボールのようなまん丸のパターン。で、もう一個がちょっと少女漫画とかで見る、女の子のキャラとかであとよく見る、ちょっと目が縦に長くて、まん丸よりも少し縦長の丸になるパターン。多分ね、基本はこの二つで、横に潰れた瞳になるパターンっていうのはあんまり見ないかなと思います。なのでこれは自分の絵に合ってる、サイズでね、描いてみてください。今日はこの鉛筆一本でこの目の中を描いていくやり方を教えたいんだけども、私の場合ちょっと画面にちょっと見づらいから、あえて黒いペンを使いますけど、鉛筆一本でみんな真似てもらって大丈夫です。で、今回教えたいことなんだけど、鉛筆っていうのはさ、例えば力を強く入れれば濃い色が出て、力を抜くと薄いグレーになるよね。まあこれはこれですごく表現の一つとしてはいいんだけど、ペンとかでペンを入れるときってこういうことができない。ペンは力を抜いても弱くしてもこの同じ色になっちゃうでしょ。だから、こう、あえてこう濃い部分と薄い部分をこの力の強さで表現することを今回はしません。鉛筆じゃないからね。そうなの。鉛筆でやってもらっていいんだけど、この鉛筆からステップアップしていくときに、やっぱ最終的にはみんなペンでこれを書くようになると思うんだけど、このやり方してると、ペンになった時にこの表現ができなくなっちゃうんだ。鉛筆でしかその表現できないから。そうなの。で、モノクロのイラスト描いたりするときに、やっぱデジタルだとグレーがあったりとか、やっぱあとはトーンっていう素材があったりね、はあるんだけど、初心者いきなりそんなの揃えられないと思うので、やっぱペン一本になった時でもプロっぽく見える。あと鉛筆って正直これがね、綺麗にグラデーションかけれてたら綺麗だけど、なんかそうじゃないと汚く見えちゃったりするんだ。なるほどね。だから、鉛筆一本でも、あえて今回はね、線で濃淡を表していくやり方を教えたいと思います。じゃあまずはちょっとこっちの目で、基本中の基本を教えていきます。グラデーションのかけ方。目の中ってみんな真っ黒に見えて、実はやっぱりさっきのもちょっと見てもらったらわかると思うんだけど、濃い部分から実はなんか薄くなってってるなみたいな部分があったりするよね。上が濃くて、まあ基本の目は上が濃くて、下の方が抜けていくイメージの目が多いと思うんだけど、それを線でどうやって表していくかなんだけど、平方向に何本も線を引いていく。それが大事で、ちょっとですけど全然ピンときてないね。全然わからんわ。一定方向に何本も線を引いていくっていうのは、いきます。こういう感じでね、線をこうやって同じ方向に引いていきます。そもそもそうやって描くんだ、目って。で、気をつけてほしいのはこれが、こう
風にならないこいやと。こうやってやっちゃうよね普通は。これなっちゃうと汚く見えちゃうから、確かにぜひこの一定方向に引くっていう練習をまずね、してほしい。この一定方向に線が引けるようになって、損することは絶対にない。絶対ないが絵描く上で。で、まずはじゃあ一定方向にね、線を引いていきます。まあこれは極力細いペンでやったり、鉛筆の先を尖らしてやった方が綺麗な線が引けるから、ぜひ鉛筆の先を尖らす。もしくはシャーペンかな、シャーペンとか使ってみてください。じゃあまずもう、グラデーションをかけていきます。一定の方向に斜線を引いていきます。あ、もう全部引いちゃうんだ。いいよ。まず最初はわかんないだから全部引いちゃってください。全部。これじゃあまだ全然濃淡はないよね。そうしたら次はね、ぜひ、ちょっとこの向きを斜めに変えてもらって、また一定の方向に線引いてってください。はい、今はこんな感じ。でもまだこれ以上はグラデーションかかってないよね。この3本目ぐらいからがポイントなんだけど、じゃあ今こう引いてこう引いたよね。じゃあ次真横に線引いていくんだけど、ここ、線の密度を、こっちはいっぱい引く。こっちに行くにつれて少なくする。空間を空ける。線描いてみるね。イメージとしてはこうやって細かかったのを、徐々にこういう風にしていくイメージ。これマジで難しいやつじゃん。やってみてください。いい？ここはだから密度が濃いからいっぱい引くよ。こうやって細かくね。まあ目の半分ぐらいまでは結構密度濃く、いっていいと思う。問題はここから半分過ぎたあたりからもう広くように抜いていこう。はあ。なんかこれちょっとまだわかんないやつがもう一回上からやったっていいと思う。この辺はもっと線を引いて、でなんだったらこうちょっと真ん中を抜くような感じとかね。これはお好みで。ああ、真ん中だけやらないっていう。こんな感じでね。こうやっていっぱい線を引いた、下の方はあんま引かないみたいにすると、ようやくここでグラデーションがかかりました。すごい。で、この目は何かに似てると思わない？暗い時の目になって。あ、まあそうそう、イメージ、東京リベンジャーズのマイキーみたいな。よく死んだ目って言われる。まあ少年漫画家の先生とかはわりかし全部目を塗っちゃうことがあるから、こういう目見るけど、全部真っ黒に塗っちゃうと、なんかこうちっちゃいキャラクターを描くときはいいんだけど、目がアップになったとき、やっぱこれが思いっきり真っ黒っていうのは、ちょっとなんかさ、絵としての華やかさがなくなっちゃうんだよね。これがこう真っ黒に塗られちゃってると。ああ、なるほどね。目がドアップのコマ、目がドアップのシーンに、これがあるとちょっと寂しいから、やっぱアップになるとかって掛け網かけてる先生が多いかな。ああ、でも確かにこれよりもこれの方が、なんかそういうアップになった時の、なんだ、臨場感みたいなのが出るかも、めっちゃ。そうでしょ？で、これがまずレベル1です。これレベル 1 なの？これでようやく今黒から薄くするグラデーション覚えたじゃない？で、次レベル2。瞳っていうのは、まあ大抵反射光っていうのかな、光を反射するこの光が入るんで目に。太陽の光が、だからライトの光が目に当たる。そこの部分っていうのは白くたまに球体みたいに。ああ、よく描くね、みんなね。そうそうそう。なので、今度は白い玉を先に決めます。それをどこの位置に当てるかは好みなんだよね。まあ、オーソドックスなのは真ん中のちょっと上ぐらいの中央からこうちょっと左か右上にあるパターン。今回は真ん中のちょっと上にこの反射する光を描いていきたいと思います。先にね。ここは。で、ここの今丸くしたこの中にはこれを入れないように。なるほどね。で、さらにもう一個なんだけど、瞳孔って言って人の目にはこのより深く暗くなる部分があるよね。人間の目っていうのは。ここにさらにこういう感じで暗く。ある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 。暗くなる瞳孔っていうものがあるんだよ。ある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 。で、外がちょっと薄いみたいなね。はあ、なるほどね。これをよりみんな漫画ではデフォルメしていきたいわけね。より強調させるわけね。なので、瞳孔をぜひ次はね、描いてみたいと思います。まあ、瞳孔はわりかし、こう、どういうデザインはいっぱいあるか後で紹介するけど、まずは一回シンプルにもうほんと黒いこう黒を解放。とりあえずね。これ黒くね。これ瞳孔が描けました。あとはさっき言ったこれを周りにかけていきます。はあ、なるほどね。よりちょっと今回はレベルアップしたいので、下からも反射光、ちょっと少女漫画っぽくするためにこんな感じで光を入れて、今やったこことここを白くしたままこれを描いていきます。なるほどね。ちょっと無事わ。という感じでこんな風になりました。ああ、全然違うわ。ね、瞳孔と光が入るだけで全然なんか生き生きとした目になるし、さっきでもグラデーションを後ろにかけてるので、こう線一本なのにちょっと濃淡が出てるよね。濃い、薄いみたいな。これはさっき言ったこの鉛筆でこう濃く薄くってやっていくこともできるんだけど、こう自分の色塗り加減でね、こうやって黒く塗って力
を抜いて薄くしていくとこういう風にできるよね。これでもできるんだけど、鉛筆でしかこの表現できなくなっちゃうから、ぜひ鉛筆でも一生懸命線を何本も引いてこういう表現してみてください。でもこっちの方がなんかやりやすそう。多分ね、プロっぽく見える。こっちでやった方が。上手に見える。ということで、今基本を教えたので、次はいろんな様々なパターンの目を描き方を教えたいと思います。じゃあまずパターン1、簡単な漢字の6つからいきたいと思います。よく少年漫画とかで見る一番シンプルなパターンの目です。まず輪郭描いたら中の瞳をまん丸く描きます。目の反射の光を描きます。で、目の中心の瞳孔、黒い部分を描きます。これを黒く塗りつぶしちゃいます。横線を引いていく。目の半分ぐらいまでは一定の間隔で引いた後、結構すごい広い間隔にしていく。で、この辺で切っちゃう。これがね、相手よく少年漫画とかでよく見るパターンの一番シンプルな目かなと思います。マジで？塗りつぶしちゃってる人もいるよ。この光以外は全部真っ黒くね。中ね。でも結構キャラクターによって男の子キャラは塗りつぶしちゃうけど、女の子は可愛くしたいから、やっぱこれぐらいね、こうちょっと抜け感を出すっていうパターンあります。じゃあどんどん難しくしていきます。次なんですけど、次はわりかし最近の少女漫画でも、ちょっとお兄さんお姉さん向けの少女漫画っていうのが、ちょっと少女漫画の上の層向けで、わりかしよく見る。キラキラさせすぎないけど、なんかこう、スッとしたイケメンとか、綺麗に見える目っていうのなんだけど、最近どうもここの周りの縁あるでしょ？これをしっかり描かないっていうのが、ちょっと流行の兆し。なので、先にまず、ここに丸を描くイメージを自分の中でして、すごい難しいんだけど、綺麗な丸。ちょっと上級者だな。もしできるならペンで描ける人は後で消せるから、消せるもので少し軽く丸くしとっとくといいと思う。なるほどね。目安をね。線でガッガッって描いていかないでね。すごい大変なんだけど、ちょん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 って線を描いていく、ここに。その丸の代わりにその線みたいのにするんだ。ちょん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 ってした線をたくさんつなげていく、ここに。うわー、マジ。凝ってるね、みんな。瞳の中。そうなのよ。最近はこの瞳のなんか抜け感を大事にしてる絵柄が流行かなと思うから、ちょっとここをね、こうやってすることですごいね、抜ける感じが出るんだよね。これをじゃあ、できれば、最先端の目が描けるってことかい？そうなの。まあちょっと最先端なのか私の中での最先端。しお先生、この目描いてるのキャラ？私はね、めんどくさいからね、私はほら、普段の漫画デジタルじゃない。この線ブワー描いてから、グググググって白いペンで抜いてる。どちらが早いんだもん。でも本当はこうやって丁寧な人はやっぱみんなこうやってる。瞳をこの目の中心ぐらいの、ここの中心ぐらいにちっちゃくね、撮る。こういう光を。結構ちっちゃく撮るみんな。でかく撮っちゃいけないんだ。あんまでかく撮んない、今のね。で、ここの中心の目の瞳、さっき真っ黒くね、やったじゃん。これもね、くしゃくしゃの線でちょっとやってみよう。ペッペッペッって線で。これよくシエモ先生がやるやつじゃん。こんな感じ。わかる？こうさ、線なの、こうグリグリじゃなくて、線を細かく重ねて、こうちょっと滲んだ感じを見せるみたいな。なるほどね。まあ、実際ほぼもうこれで終わり。終わりなんだよ。あとはね、やっぱ漫画家の先生、ここに最近はトーンっていうグレーのトーンを貼るんだけど、ペンでやんなくちゃいけない。だからここにトーン貼んないで、頑張って斜線。ただここのやるポイントは、あんま密にしないこと、線を。だからこうちょっと梅まぶたの始まりだけ密にした後は、もう広めに取っていくの？もう抜いていこう、なるべく。もうほぼ描かないスタイル。そう。で、2線ぐらい重ねるのが少女漫画っぽくていいと思う。こんな感じ。すげえ。こんな感じの、ちょっとね、抜け感ある目が最近の、少女漫画では、いいかなと。まあ、実際やっぱここトーン貼ってるから、もしみんながレベルアップした時は、ぜひここにね、トーンっていう素材をね、貼ってみてほしいんだけど、まあ、これにこういう風に感じでかっこいい眉毛が入ってくると、まあ、イケメンキャラでよく見るかなっていう感じです。まあ、これも、しかしわりかしシンプルな目で描きやすい。さらにちょっともっと上級テクニックいきたいと思います。さらに上級があるの、これより。次はですね、やっぱ明らかにもう目がちょっとでかくなってます。まつげもつけました。さっきのやつよりは縦長に輪郭取っていきたいと思います。で、やっぱさっき言ったように、この線を最近あんまり太くさせないのが流行りだと思うから、まあ軽めに取っていくといいと思います。なるほどね。で、よりちょっと少女漫画っぽい。今度はリボンとか、仲良しとか、チャオとか、それぐらいにもよくある感じの目にしていきたいから、めっちゃキラキラなやつ。光をもっと大きく撮りたいと思います。まず1個、やっぱ大きな光。目の一番ポイントになる光を、大きめにこう、ぷわっと撮ります。この他にもちょっとキラキラ目をさせたいので、光をあと2つぐらいね、この辺に取っていきたいと思います。光いっぱい入れるんだ。やっぱ、うるうるした目に見える。やっぱ光をいっぱい。キラキラの反
射がいっぱいしてる目に見える。なるほどね。で、次はこの瞳孔の部分なんだけど、それをあえて抜ける感じで撮っていきたいと思います。まあ、ここら辺に瞳孔あるというイメージでしょ、こうやってあるったら。これ、さっきはさ、全部黒く塗ってたじゃん。ここからもうすでに車線発動。マジか、超むず。この時点でもう車線発動です。真っ黒くならないんだ。もう車線なんだ、そこ。ここからもうすでに車線を発動してもらって、これはでかいから今いいけど、ちっちゃくなったらマジ激ムズやな。まあだからアップの時によりこだわればいいと思う。こんな感じでわかるかな？中心が白く抜けてきてる感じに見えるの。で、さらに外側もやるんだけど、より今度人間の目って見れば見るほどこう、交際っていうのがこう細かいちょっていうのが中心に向かって寄ってるんだよ。それを、わりかし描かれる先生は描くので。集中線みたいなことだよね。こういう線をね、ぜひ瞳の周りに入れていこう。で、最後の仕上げ、全部に、この周りの。やっぱ、最後は絶対それなきゃいけない。この外側に黒い線をまた入れていこう。こんな感じです。どうでしょうか？めちゃめちゃキラキラしてるわ。もっと白く抜いてもいいよ。もっといろんなところに白い玉みたいなの入れてもいいし。これは最後にホワイトって言って、こういうペンでやった時は修正液でいっぱい入れてる先生もいるな。こうやって最後こうやって、白い、さらにキラキラさせるためにこうやって白い点々をこういうところとかにいっぱい入れるっていう。こういう風にするとよりキラキラになるからね。あとこういうところこう線を切ったりとかね。あえてね。あとこういうところにこう白く飛ばしたりとかね。こんな感じで。マジか！そうするとよりキラキラの少女漫画風の目が描けると思う。すごっ！ぜひね、これをたくさんの線でね、とにかく表現すること。最後にこの瞳孔の部分なんだけども。黒い部分ね。冒頭にも言った推しの子の星野愛ちゃんとかってすごく目の瞳孔のデザインが変わってて。めっちゃ星入ってる、星が入ってるんだよね。でもあれの部分って要は光の部分を星にしてるっていうよりか、わりかし瞳孔の部分を星にしてて、ちょっと描いてみたいと思います。光は光で別に先に取っておきます。光、この白い部分は、この辺にこうやって光を取っておきます。で、中の瞳孔、この黒い部分を、別に黒くする必要があるってルールじゃないから、先にちょっと星の形とかにね、抜いておきます。ちなみにもちろんこれは今ちょっと推しの子の星野愛ちゃんイメージしてるけど、ここのデザインとかをみんな自分で考えてもらえば、よりオリジナリティのある目描けると思う。何でもいいんだね。そうそう。例えばだけど、魔王様みたいなキャラとかさ、よくファンタジーものでさ、魔族とかあるじゃん。そういう時には、わりかし本物の猫とかにちなんで、こう、瞳をこういう風に描いたりとかもするよね。ちょっと、爬虫類とか猫みたいな、こういう瞳にするとか。だから、あとなんかこう、瞳の中が、このさ、この瞳孔で多分いろんな表現ができるから、あえてこうさ、十字になってたりとか、いるわ！敵キャラとか、あと、鬼滅の刃思い出してほしい。鬼滅の刃は文字が書いてあるじゃないか。ある。それはもう自由なの。本当に正解ないから、自分なりを生み出してほしい、最後はね。で、ちょっと話は戻ってきて、推しの子。まずこの周りの上のところは推しの子の場合結構もう一気にね、この外側の方を瞳孔よりも黒くしちゃいます。先にこの上の部分の方を黒くして、下に行くにつれてちょっと抜いていくのがいいと思うから。じゃあ上がめっちゃ濃くて、下に行くにつれて、ちょっと斜線っていうか薄くしていくってこと？そうだね。もうね、わりかしほんと下のほんのわずかなところが白いようなイメージで、ほとんどは黒で塗りつぶすようなイメージでいいと思う。で、やっぱすごく宇宙的なキラキラしてるじゃない？してる。だから、今私あんま撮ってないけど、この白い光みたいのいっぱい撮ってあげると、よりそれに近づくから、ペンで描いた場合は、後からこの白いさっきの修正液で、いっぱい白くポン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 って入れてあげると、より綺麗になると思う。こんな感じです。で、実際やっぱね、漫画の方では多分先生データで書かれてるから、この中にね、グラテーションのトーンを貼ってるんだよね。だからいいし、もうこれで完成でもいい。このまま、だから白く抜いたままね、アナログの場合。でもやっぱそれに近づけたいのは、やっぱこの中に薄くこうやってやっぱり、入れてんだ。入れてあげると、やっぱグラテーションの代わりになるから、なるほどね。トーンとか貼れなかったりする人は、これで自分でこうグラデーション作るんだ。グラデーションをこうやって網で入れていくことによって、少しこう、より本物の近づいてる感じになるかなと。で、あとこの辺はだから、白い修正ペン。そうだね。これはもう別に、好みだけど。宇宙っぽさを出すわけ。愛ちゃんを描くならねっていう感じ。こういっぱいこういうようなのを入れてもいいよねっていう感じですけど、これは別に自分のオリジナルを最後は見つけてほしいから、なるほどね。そういう感じで自分のデザインを考えて。全然やっぱ瞳がさ、
変わるだけでさ、もうイメージガラッと変わるね、キそうャラクターの。目って本当に正解はなくて、うん自分がいいところ、落としどころを見つけてみてください。もう自分のオリジナルキャラクターが作り放題だね、これ。そうなの。だから、まあ、今回入れたのぜひ自分の中でいろいろ入れてね、はい工夫してやってほしいのと、やっぱ大事なのはこの線のこう細かくしていく、こう。いや、まあこれだよ、これ。濃いとこから薄くしていくっていう掛け編みのグラデーションの技術が目にはすごく必要かなと思うので、ぜひその線を描く練習を一緒にしてみてください。はよろしかったらチャンネル登録と高評価ボタンもよろしくお願いします。ではまた他の動画でお会いしましょう。漫画家の下本慎太。はい、失礼しました。バイバーイ。